にちは。こんにちは。元力士がいろいろな裏話を言いながら大相撲の世界を制するまっチャンネルです。私が元幕下力士松武蔵です。アシスタントの岩武蔵です。さて、はい、10日目が済んだ時点で、うん、これ収録してるんですけどもね、はい、貴景勝が休んでしまいまして、まあ、当初ねやっぱりあの貴景勝が優勝候補ナンバーワンだろうっていうことは言ってたんですが、まあ一番上やからね、その後随分ね、あの様相が変わってきたんですが、それは結構結びも7人いるんですが、そこまでそうね、飛び抜けて引っ張っていってる力士がいないね、そうですね、そんな中でね、今日現在翠富士が10連勝という、すごいね、この素晴らしい、もう波に乗ってるし、波に乗ってるってことは今場所強いんだろうね。そうですね。これ11日目にアップしますのでね、今日はどうなったかっていうのはまだお知らせはできないんですけども、そうですね、でもこないだから正直ね、やっぱり翠富士体も小さいし、そこまでずっと連勝はできないんじゃないかという気持ちはあったんですよね。そうですね、まあ、平幕の力士なんでね、連続して勝ってもまた負ける可能性もね、相手もそれぐらいの力はある力士と戦うんでね、これはもう三役の常連とか横綱も大関になると平幕には負けないで引っ張っていって優勝という形やけど、翠富士の場合は正直言って中日ぐらいまではと思ったけど、でも今日10日目には翔猿にも、相撲で勝ちましたよね。そうね、なんか自信を持って後半戦に来てるみたいね。珍しい決まり手が出ましたね。割り出しね、はい、久しぶりの決まり手ということですけども、まあ、そう考えても技も多彩ですしね、また、少なくともこれからの優勝戦線をかき回していくことは間違いないですね。かき回すっていうか、はい、もう2差がついてるから、かき回す方ではなくて、かき回される方になってんだろうね。もう2敗3敗の力士が自ら引きずり下ろすというね、ことになってくるんでしょうね。まあ、やはり優勝経験のある大栄翔が強いんじゃないかっていうのはこの前から少し話してまして ね、 そうですね。それでこの間、大栄翔と阿炎の一戦がありまして、これ勝った方が優勝だったっていう、そうで、なんとなく取り組みを見て、まあ、成績も互いにいいし、これで勝った方が気を良くして優勝に近づくんじゃないかなと思ったんやけど、まあ、ところが今日ね、大栄翔が2敗目を喫しました、2敗3敗の力士にも、チャンスはある。これがね、我々横綱だったら、2差がついたらもう13日目にでも優勝決まっちゃうんじゃないのっていうぐらいの星勘定になってくるんやけど、平幕翠富士が先頭の 2差だったら、引きずり下ろすということを考えると、2敗3敗の力士にもまだチャンスは十分残ってると思う。まあ今2敗力士だけで見ると、大栄翔と琴ノ若と遠藤、まだね、2敗って言っても10日目やから、8勝で勝ち越しところやけど、なんかね、琴ノ若が、私も場所前に先場所を勝ち越して自信を持って今場所来るんじゃないかなと、かつ三役なんでね、もう、優勝を狙う気持ちで来るんじゃないかなとも言ったんですけども、ありえるかもしれないね。そうですね。そしたら、まあ、今のところの予想としては、まあ、その、4人ぐらいまで。かなと思います。またね、今日の時点ではまだ3敗力士は勝ち越しもしてないんで、そうね、そこまでですね、全部勝つかもしれないし、悪く言うと全部負けるかもしれない、分かんない、それはね。でもまあ、勝ち越した力士が今のところ4人っていうだけでね、その中で2つ差がついて翠富士がいるというね、なんかね、ちょっと期待したいなと。大関横綱がいない場所でも面白くはなってきてる、そうですね、コロコロ変わっていく恐れがあるけど、それでも翠富士は今10連勝だから、そうですね、もう翠富士のもう相撲そのものですね、もうキビキビと、そうね、もうあとはもうこっから先、11、12、13となってくると、プレッシャーだろうね、そうですね、目が離せないんですが、まあ一方でね、すごく今場所一層注目されてるのが十両なんですけどもね、朝の山一の城がやっぱりトップに立ちました。で、まあ、落合がね、今日は敗れましたけども、まあ、落合もついていって、そうね、大野山も大健闘して、大野山だから朝の山は一の城に負け、一の城は大野山に負ける、大野山が一の城を破った相撲は今場所の逸ノ城から見るとすごいいい相撲だった。後の力士見てもなかなか歯が立てない、
逸ノ城に。そしたらまあこちらの方ももちろんね、まだまだ3敗にも4敗にもチャンスはあるかもしれないけども、まあ、おそらくこの4人には絞られるかな。そうね、そして浅野山にしろ逸ノ城にしろ、実績十分の2人がこっから2敗3敗するような気がしないんですよ。それがさっき言うてた幕内でもし横綱とかが独走してたらそのまま決まりそうだっていう話だと思ったんですよね。で浅野山と逸ノ城っていう直接対決が終わってるから、うん、ひょっとしたらこのままね、うん、14勝1敗の決定戦になることもある、うん、そうなると、うん、選手力また面白いね。そうですね。でもそう考えたらね、浅野山が、まあ、今場所筆頭にとどまりましたけども、うん、もしね幕尻でもいいから上がってたとしたら、うん、これまた幕内の優勝争いにもきっと絡んでたんでしょうね。もう星勘定状態が全然変わってったかもしれない、うんうん、それだけの力は幕内でもね、うん、あると思うけどね、うん、ここのところの浅野山を見ると、うん、まあ、関取相手だからかな、うん、最後は強い相撲でね、うん、今日は炎鵬に最後はもう圧力でバッと押して寄り倒したんやけど、うん、最初は炎鵬に相撲を取られたっていうか、うん、なんかこうどの力士も相撲を取られてるような気がする。その圧倒的な強さっていうほどではないね。もう浅野山を研究して、うん、こうなられない相撲を取って勝ちにいってるんやろうけど、うん、最初は攻められてっぽいところが見られるから、うん、その状態で今の幕内上位に行くと、うんうん、案外苦戦する可能性がある。ということは今場所幕尻にいたとしたらきっと優勝争いにも絡んでただろうけども、うん、まあ、来場所おそらくね、うん、平幕の真ん中ぐらいまでは上がるんですけども、そうなると、まあ、なかなか簡単には勝てないかもしれない。勝てないだろう、ね、体つきとか勝ち方を見ると強いんやけど、うん、内容的にはもう一つなんかこう、うん、元大関らしい、うんうん、パワーっていうのが見たいね。石野城の方はどうですか。一応城はね、上がってきた当初の、うん、もう潰してでも寄り切っちゃうという、うん、がむしゃらな重さを感じるね、うん、優勝して2場所ぐらい成績が悪かった、まあ、精神的にもいろいろな悩みがあったのかもしれない、うん、でも今十両の逸ノ城を見るとさすがやっぱり強いな。まだ1年も経ってないからね、優勝して、まあ、まあそうですね、うん、まあ、まだまだね、これから大きなドラマがあるかもしれませんので、そうね、目が離せない、うん、まあ、十両幕内星勘定を考えても面白い取り組みがこれからいっぱいあるんじゃないかな、はい、そうですね。横綱大関不在で寂しいとは言われながらも、またそういう見どころは、まあ、横綱も大関も怪我して休んでるんでね、うん、こういう場所がこれからも起きるかもしれない。その中で関脇で飛び抜けた成績を連続してできる力士が出てくることが、やっぱり協会もそれを望んでると思う。そうですね、うん、安定した盤石な大関を作るっていうのがやっぱり協会が今一番望んでるとこかな。そうですね、うん、はい、いかがでしたでしょうか。まあ、チャンネルでは皆さんからの質問も引き続きお待ちしております。ぜひお寄せください。本日もありがとうございました。また次回、さよなら。